日常演舞の食歌日記にようこそ。さて本日の演目はこちら。それでは演舞開演。じゃあ四郎さんのお寿司とポテト天ぷら茶碗蒸しを食べたいと思います。あとスイーツもあるんですけど、いっぺんに全部載せられなかったので後でまた見せますね。でなんで今日お寿司なのかと言いますと、まあ、この動画上がってるのは多分4月1日なんですけど、自分が仕事始めてちょうど正確には忘れたんですけど14、5年ぐらい経つので、ちょっとお祝いしようかなと思ったのと、以前から何度かゲーム実況でコラボさせてもらっているシューチャンネルさんが先日お寿司を食べている写真をツイッターに上げられていたので、それ見て食べたくなったなと思いまして、お寿司注文してみました。今回は出前館で注文しています。一人前の比較的安めのものですか。生姜いっぱいここにありますね。自分はわさびは苦手なのでわさびはつけないのですが、お醤油あった。ちょっとムラが出そうですけど、このままかけちゃっていいか。はい、おいしくいただきましょう。それではちょっと先に 箸開けときよって気がしますが、お箸を出して、あ、天ぷらとかフライドポテトとかももちろん食べていきますよ。でもまずはこちらの、このままだとやりにくいので持って、この軍艦巻き、イクラの軍艦巻きからいただきます。うわー、お醤油あんな風になってたんだ、全然気づかなかった。やっぱり見えないところって大変重要だよねと実感させられます。でもところどころに合間合間に別のものを挟んでいくと、お寿司もパクパク食べられますね。かぼちゃもホクホクだし、フライドポテトもカリッとしてホクホクで、茶碗蒸しもプルプル、どれも美味しいです。でもやっぱり一番はお寿司ですね。チャンネル登録よろしくお願いします。こちらが今回のスイーツ、チョコケーキとミルクレープ、そして大学芋です。スイーツも美味しそうですね。最近のお寿司屋さんは。ではこのペリッペリの大学芋から、ちょっと量は少なめですけど、まあそれも仕方ないかな、専門店じゃないんですか。では甘く絡まった蜜が食欲をそそります。いただきます。サイドメニューやスイーツも含めてお祝いの席にぴったりのセットです。もっといっぱい食べたかったけど、まあ、予算の関係もあるからこれ以上は難しいかな。だけどとっても美味しく最後までいただくことができてよかったです。また1年頑張ろうと思えました。また機会があればよろしくお願いしますね。はい、ごちそうさまでした。まずお寿司についてですが、どのネタもしっかりと旨味が詰まった肉厚な食感があって美味しかったです。噛んだ瞬間にふわーっと広がってましたね。お米はあっさりしているので、その具材の旨味を邪魔することなく口の中にさっぱりとした酢飯の味を広げてくれました。あの中だと自分はイカが一番さっぱりしていて美味しかったですね。で、かぼちゃの天ぷらはサクッとした衣の後にホクホクとした食感が広がってきて、ちょうどいい塩梅に甘さも来てよかったです。フライドポテトはもうホクホクとした食感はかぼちゃに負けないくらいありました。まあ冷めているのでしまうのは仕方ないので、ちょっとな方もいるかもしれませんが、そして茶碗蒸しは和風だしの食感じゃなくて味がプルプルとした食感の後にしっかり口の中に広がってきますし、中に入っている具材も歯ごたえがしっかりコリコリとあって美味しかったです。あと意外と生姜が侮れなかったですね。なんか単調だなと思った時にちょっと口の中に入れるとしっかりと甘酸っぱさでリセットしてくれます。そしてスイーツたち、大学芋はカリカリとした食感と甘さが口の中で程よくあって、さらにちょっとお醤油の塩気も入っていて、
飽きることなく食べることができました。チョコケーキはなんか上の部分だけでなく中にも板チョコが入っていてちょっと固めの食感が楽しかったです。なんかスッと入らないなと思ったらそこは板だったんですね。こういうのってスーパーとかだとなかなか売ってないので新しい気がします。ミルクレープはしっかりと層になっていてクリームがさっぱりしていて美味しかったです。もっと大きなサイズでも食べてみたくなりました。というわけで今回はお寿司の中だとイカを代表として5点、サイドメニューの中ではかぼちゃの天ぷらが一番美味しかったのでそちらを4点、そしてスイーツ部門では大学芋がコリコリとした食感と甘じょっぱさのバランスがとっても良かったのでそちらも5点とさせていただきます。はい、それでは寒中水泳恋煩いの舞台蹴り。寒中水泳の中で恋が芽生えて体が温まっていたのでしょうか。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると、そしてよろしければ他の動画も見ていただけると、動画を拡散していただけると嬉しいです。演舞終演。本日の演目はお楽しみいただけましたか。チャンネル登録コメント高評価していただけますと嬉しいです。ではまた明日の演目でお会いしましょう。それではさようなら。